お元気ですか、ボクシュミです。今回はエポック2023東北楽天ゴールデンイーグルスプレミアエディションベースボールカードの開封動画でございます。今回はこのエポックの楽天編でございます。でこちらは1パックカード6枚入り、1ボックス6パック入りでございます。それでは早速やっていきたいと思います。それでは6パックやっていきたいと思います。まずはね、1パック目でございます。小深田博人、内野手でございます。島内博明、外野手でございます。川島渉投手でございます。こちらね、早川隆久投手のね、これメタルパワーでございますが、これすごいですよ。これ5分の2でございます。貴重なねメタルパワーをね、ゲットいたしました。メタルパワーのイメージちょっとなんか違うなって感じはしましたけどね。こんな感じでございます。続けていきたいと思います。伊藤、真央投手でございます。草野大輔、内野手でございます。続けていきます。2袋目でございます。岸隆之投手でございます。太田光捕手でございます。渡辺義明内野手でございまして、直筆サインカードなんですが、またね、則本、高弘投手の直筆サインカードをゲットしました。18分の14でございます。これでなんとですね、則本投手の直筆サインカードで、これでなんと3枚目でございます。なぜかね、則本投手とですね、なんかね、相性がいいみたいでございます。はい、続けていきたいと思います。林勇希投手でございます。田中将大投手でございます。3袋目でございます。則本貴博投手でございます。西口直人投手でございます。早川隆久投手でございます。で、これは駒子裕二投手のねカードでございます。こちらもね、限定カードでございます。15分の1でございます。庄司康生投手でございます。辰巳亮介外野手でございます。はい、4袋目でございます。銀次内野手でございます。石垣雅也投手でございます。で、渡辺翔太投手の銀箔サインカードでございますが、銀箔じゃないのこれ、これ何箔っていうのかちょっとわからないんですけどね。こちらね、カードでございます。こちらがですね、これはごめんなさい、10分の3でございます。ちょっと見えにくいかもしれませんけどね。またね、すごいカードがゲットいたしました。で、ごめんなさい、駒子裕二投手でございます。阿部俊樹内野手でございます。宮森聡投手でございます。
次5袋目でございます。ちょっとごめんなさい、今ハサミをね滑らした音でございます。太田光る保守でございます。小深田博人内野手でございます。で渡辺翔太投手のカードでございます。キラーでございます。キラーはね限定カードでございませんのでご了承ください。で浅村秀人選手のメタルパワーでございます。こちらはね、限定カードではございませんのでご了承ください。安楽智弘投手でございます。浅村秀人内野手でございます。最後の6袋目でございます。茂木英五郎内野手でございます。黒川文也内野手でございます。岸孝之投手でございます。で庄司恒成投手のこれ金箔でございます。で渡辺翔太投手でございまして、最後は山村大輝投手のカードでございます。以上で、エポック2023東北楽天ゴールデンイーグルスプレミアエディションベースボールカードの開封動画6パック終わりたいと思います。で、プロ野球カードのね今後の予定なんですが、今のところですね11月に予定でございます。約3週間ねちょっとねお休みをちょっといただきたいなと思っております。その間はですね総集編や、プロ野球チップスなどを、上げていきたいと思いますのでよろしくお願いします。その分ですねサブチャンネルの方では、夕飯動画や、カップラーメン、カップ焼きそば、インスタントラーメンのね、試食動画もねやっておりますので、もしこっちに興味のある方はねまたこっちも見に来てください。よろしくお願いいたします。はい、またねプロ野球カードはねまたね、ライブちょっとね予定してたんですけどねちょっとねまた、ちょっと仕様の関係でねなかなかライブができない日々が続いておりますのでね、いつかねやりたいとはね気持ちに思ってますのでね、どうかね首を長くしてね待ってください。よろしくお願いいたします。はい、以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。